俺の看板、エルドブゲーム。はい、どうも、スコリです。今回はですね、まあ、右下、ムーンライトシャトーで出てると思うんですけれど、新しいもの出てますんで、そちらの方をちょっと体験していこうかなというふうに思います。それではやっていく。はい、というわけでやっていくわけなんですが、まあ、これがね、まあ、嵐の方であります、みたいな風にあったと思うんで、まあ、早速ね、今回ちょっと、してみようかなというふうに思います。なんか、嵐の方に行って、なんか、なんやかんやあるみたいな。こんな感じだったっすよね。はい。古城の方に行って、キャンディー集めて、魔法アイテムを体験するみたいな。中でまあ使えるみたいな。コイン集めたら、中で使用できる、なんやかんやがゲットできますよ、みたいな。そんな感じなんでしょうね。まあ、早速、体験して、やってみましょうかね。しかも2つあるんだ、これ。ね。古城と川辺にあるんだ。川辺でいいじゃんね。じゃあ行くの。まあ、透明にあるさ、マントみたいなのもあるんで、それもなんか体験したいっすよね。なんか範囲めっちゃ狭くない？ね。めちゃくちゃ狭いじゃん。どこに降りればいいんやろ。とりあえず、中心の方に。降りれば。あ、なんか、落としてるね、ここ。なんか降りたし、後ろに。降りんな、同じとこ。武器ねえしさ。危ねえ、武器なかった。もうついてるね、明かりみたいな。あ、これに入ればいいってこと？入った先でなんかあるみたいな感じか、要は。入ったらもしかして古城に、ああ、なるほどね。こっから古城に移動できますよと。コール上になくても行けますよってことか。なるほど。それは割となんか便利ですね。レジャー系でさ、レジャーじゃないけど、そういうのがあってさ、遠いから行けみたいなことあったりしたんで、これは割といいですね。これ乗ったらまた、あ、戻れるんだ、カービィに。へぇー。で、これキャンディーを拾って集めて使いなさいみたいな感じか。なるほどっすね。なんかある。なんこれ。乗れるの？これ銃は持てないんか。乗ってる間。へぇー。これ買うとこどこ？どこで買うのこれ。購入する場所がわかんないから。でもこうなの。物資はうまいから。通常回すんだったらここ来ればいいよね。これ炎関係あるんかな？炎は関係ある？触ってみようか一回。ダメージ受けるとかあるかな？あ、なんか。なったよ今。炎触ればいいってことか。炎触ればなんかあると。あ、でもなんか、妖精みたいなのが横増えてますね自分。この妖精増やしたら、なんかあるわけ？なんかあるから、おるんだろうね。味方チームにしか見えない。どういうこと？あ、ちょ。どういうこと？今、幽霊に渡して物品と交換できる。幽霊どこ？幽霊下おったよな、前に。ケープ一回使うか。どうなるやろ、これ。時間ないだったら。あ、T で装着。あ、これで透明になるってことね。へー。これで場所バレずにさ、焦れるんだったら、ちょっとここ降りて、攻撃これできないんですよね。近接でしか殴れなくなるんですけど、そんなん知らないよね、もうね。殴れないとか知ったこっちゃない。別に、焦ることができるんだったら、文句ないもんな。わかんねえ。工場の幽霊が全く見つからん。あー、こちら。はい、というわけで今回も皆さんの疑問や質問をお答えしていこうかなというふうに思います。まずこちらですね。今回の細胞はコラボにカウントできんぐらいの内容だったから、もっと増やしてほしいと思ってしまうと。まあ、今回の働く細胞のコラボレーションはね、正直なんか、これですかみたいな感じよね。まあ、ガチャもね、ほとんどないし、まあ、イベントもテンプレートだしね。まあ、毎回したけどさ、なんでそのイベントテンプレートなんですかね。なんか、ちょっとなんか工夫して持ってくればいいじゃんみたいな。なんだかんだ違うさ、ゲームの、まあ、コラボレーションとか、まあ、普通のそのイベントの内容パクって、まあ、こういうことに持ってくればいいやんね。なんかそういうデザインとかさ、そういうのはパクるんやけど、なんかイベント構成とかはなんかあんまパクんないですよね、こういう行動って。普通にその辺パクった方がさ、まあ分かりづらいパクりやしさ、まあいいものを作れると思うのに、なんかね、そこはしないんですよね。イベントだけは超手抜きっていう。イベントが一番大事やろっていうね、なんかいろいろその時にさ、まあどんなにその重課金プレイヤーとかでも、普段は課金してないからですね、常にそのお金を入れているわけではなくて、まあガチャ実装されたその日だけ、まあ、お金入れるだけで、まああとはお金入れないからですね。基本的なプレイってのは、まあ重課金プレイヤーでも、まあ無料プレイなんですよね。まあなんで、無料プレイの部分を力入れないと、まあ、結局そのお金払っているプレイヤーも離れるだけなんで、そこは俺ちゃんとした方がいいんじゃないとは思いますけどね。はい。で、次ですね。コラボこれ以上のスパンでやると、ただでさえない特別感がよりなくなると。まあ、コラボレーションに特別感がないのは、どっちかっていうと、イベントに力が入ってないからだと思いますね。毎回そのテンプレートじゃないんですね。イベントを持ってきて。まあ、その内容がそこそこ美味しかったら、特別感っていうのはあると思うんですよね。まあ、他のゲームのコラボレーションとかも毎回そのダンジョン作ったりとか、まあ、特別なそのイベントとかミッションを組んだりとか、やってるわけじゃないですか。まあ、それがあるからこそ特別感ってあると思う。
思うんですけど、まあ、荒野行動って、まあ、イベントはテンプレ、まあ、ガチャの内容も、まあ、普段のね、120金券と、そんななんか、大した内容な内容で、もうほんと、メインはガチで、あとはもうなんか、おまけ程度ぐらいしか持ってこないでしょう。それはね、特別感ないよ。まあ、荒野行動のコラボレーションはなんか、普通の、まあ、アップデートぐらいにしか最近自分は思ってないですね。ここ2年ぐらいは、正直ですね。まあ、そういう普段のアップデートの、なんか価値を上げるために、まあ、違う作品を荒野行動運営が使っているぐらいの感覚で、まあ、力入れる気ないんで、別にそのコラボレーションだからといって、まあ、特別なんか色々あると思ってないっすよ。で、次ですね。女好きにドレスばっかりと。まあ、今回のシーズンもね、まあ、ドレスっすよね。またドレスみたいな。ね。いい加減ドレスはいいよとは思うんですけれど。ドレス以外で特別感出す方法がないんでしょうね。こういう子供の上に。なかなか難しいっすよね。脱がずに特別感出すってのは難しいっすね。やっぱどんなゲームでも、女性キャラクターとか、女性のスキンっていうのは、なんだかんだ脱いでいるから特別感があるんですよね。まあ、脱がずに特別感出すのってやっぱ、レパートリー少なくなってしまうんで、まあ、どうしてもその露出を増やさないんで、このゲーム、ね、中国のゲームですから、そこはなんか限界があるんでしょうね。で、次ですね、ジオワルト。まあ、三国志ガチャ、スキンに対してですね。まあ、一応三国志の方、前回復刻された際っていうのは、持っていても被せることができたんですよね。で、三国志のガチャって、まあ、値段の割に確率優秀ですし、得点もあるんで、まあ、そこでその持っているスキンを被せて、まあ、金チケットにするっていう意味では、需要はあると思いますよ。まあ、被せれる仕様が、まあ、変更されて、被せれんようになっとったら、まあ、まあ、需要ないですね、正直。で、次ですね。少し前までコラボあったら、すぐ次のコラボ始まっていたのに、急にしなくなったなと。そうですね。急にしなくなりましたよね。まあ、今回やってます、働く細胞のコラボの方に関しましても、まあ、正直なんかあれですよね。前にその予定されとったやつを、まあ、今持ってきたみたいな、次元で解放しただけであって、まあ、なんか決まっていたやつを持ってきてるだけで、新しいコラボレーションあんまなんかする気ないんかな、みたいな。まあ、そんな感じのあれではありますよね。まあ、ワンピースとか SAO とか、まあ、力の入っとったコラボレーション2連発したんで、まあ、リソースが残ってないから持ってこれんかったとか、まあ、そういうのも、ま、考えれますし、ギーナさんが、まあ、2年3年ぐらいはコラボレーションの方予定詰まっているみたいな話をされましたけれど、もう言うて2年3年ぐらい経ってるんですよね。なんでもうこれ以上のコラボレーションってのはそんなないみたいな、予定の方ある程度その使い切ってしまっているのかもしれないですし、まあ、9月にやる気がないだけなのかもしれませんしね、わかんないですけれど、まあ、9月ってね、ユーザーログインはましないんで、どっちにしろどんだけ頑張ってもですね。だからまあ手を抜いてしまおうっていう風に考えているのかなとも思いつつ、まあ、でもそのタイミングでコラボレーション持ってこないと荒野行動って結構厳しくなっちゃうんで、実際結構ね、まあ、90だいぶ厳しいでしょう。数字相当落ちるんで、まあ、そこら辺何もしてないっていうのはね、なんか大丈夫なのかなとは思いますね。はい。まあ、もしかしたら展開縮小するとか、まあ、そんな感じの流れっていうのもあるかもしれないですよね、今後。まあ、一応ね、9月の末と10月の頭っていうのは中国連休があるんで、まあ、連休で休んでいたからっていうのと、まあ、連休があるからその前にですね、仕事を閉めるために、まあ、一回その展開っていうのを、まあ、落ち着かせるためにですね、何もしてなかったっていうのは、まあ、あるかもしれないですよ。で、次ですね。なんで限定金券今頃永久化するんよと。ね。永久化するんやったら先行ってくれって思いますよね。だったら俺パック交換せんかったし、みたいな。マジで思ったんですけれど。まあ、今回ね、なんか使用用途が増えるみたいな、限定金券が使えるガチャの方が増えますよ、みたいな感じのニュアンス変わりだったんで、まあ、そこら辺もなんかね、いろいろ変わってきそうかなっていうふうに。まあ、できることっていうのも増えそうかなとは思いますね。まあ、金銃の交換が増えるかどうかってのは正直わかんないですね。まあ、現状のラインナップからあんま増やす理由が荒野行動の上にないっていうね。最近なんかそういう交換系って露骨に力入れてないみたいな、まあ、露骨に絞っている感じはあるんで、まあ、今回の栄光の方とかもね、まあ、無料で回しても無料勲章で回してもそんな金額出ないとかな感じもなってますし、まあ、再びなんか配布物の縛りってのは入れてますよね。はい。まあ、なんで金銃増やすメリットが運営にあるんかなみたいな、今の荒野行動運営の動きを見るとそれをする気はあんまないんじゃないかなっていうふうには正直思っちゃいますね。はい。